なりましたので、ぼちぼち2部始めていきますか。鈴木さん、2部はどう？2部出る？いや、わかんない。左ランダム2音か紅白戦。いや、なんか鈴木さん出るなら紅白戦にして、そうじゃないなら左ランダム2音でもいいかなって。お任せ。Thank you。 いや、すげえ熱そうなんだけど、この服。はい、それでは第2部紅白戦やっていきます。紅白戦21、もうみんな21だよな、ここから。じゃあどうしようかな。終わり。なんて、あ、響き。なんだと。ようちゃんはなんだ。なるほどな。ただそしたらいい感じでしょ。じゃあダルクギ、ダルさん、クギさんでじゃんけんしてくれー。でドンマルさんまでやってんのか。対戦なう勝ち。ダルさん勝ち。赤ずきんと鈴木さんじゃんけんしてくれー。ゆきびと最初はグーじゃんけんぽい。鈴
て、で、ヨモとリョウちゃんじゃんけんして、負け。で、エドマルソンはやってんのか、対戦なう。じゃあエドマルソンとキノコマンじゃんけんしてくれ。これでエドマルソンが勝ったら、わすごいな、上4人下4人に分かれた、ただ単にそんなことがあんのか。よいしょ、はい、というわけで、え、赤ずきんは上だな、丸、江戸丸さんチーム、んだ、じゃあ 2P 側に集まろうか。じゃあ、ダルさん、江戸丸さん、赤ずきん、代々木、 2P 側、
男一人だけチームと女一人だけチームです。テレレーテレレレーデッツテレレレ。まあ今日ね人数一緒なんで、出る。ぬこしゃん出る。こっち側のチームにぬこさんが入りました。じゃあ、はい。授けよう。え、ツーライフです。すいません、すいません、ちょっとツーライフです、すいません。あ、ちょ、あれだ、キャラクターはミュウです。ミュウ。あ、別にこっちのチームが良ければ大丈夫ですか？諸説らしいです。諸説。こっちのチームは納得してないかもしれないです。ちょっとバツチームの皆さんにちょっと質問というか、よもぎ2ライフで。神楽響きでもいいかっていう声が今上がってて、一人二役でもまあ2ライフなんでそれでもいいかっていうので、まあ向こうから抗議がこっちに乗り込むくらいの勢いで、最近レバー触ってます？レバー触ってる？バーサス喋ってたら本当にジャン A、ジャン B、ジャン C って言ったらなんか俺間違えてんじゃないかと思う、こっちで。あれっつってどっちだっけっつって、弱中強だから、あ、仕込む、あ、仕込む、テンペストブレード、でそっちは抗議中？
じゃあちょっと設定変えていきます。先方決めといてください。先方はい、それでは両方決まったので、じゃあ先方座ってください。録画は、はい、はい、それでは本日の第2部始めていきましょう。第2部レディース限定紅白戦やっていきたいと思います。皆さん盛り上がっていきましょう。はい、それではスタートボタンを押して始めてください。やっぱなんかデモ音ないと寂しいな。そうなんですよ、あれなんですよ、3回今全部のゲーム音量が下がっておりまして、飛沫を防ぐために下がっております。うるさいとどうしても声がね、声大きめに喋んなきゃいけないんで、もう最近ずっと静かっす。人がいねんじゃねえと思うといるんですよ、意外と。さあ開幕出てくるのは響き対舞。さあ後半では3響きおりますが、そのうえ、さあ画面端追い込む、おお月下で割り込んで、さあ投げを通す。さあ舞はねちょっと慣れてないと、おお素晴らしい、選手陣からベストガードしている。ラビットキャンセルでフォローして中段立って、レッソンオーバードライブ。さあいて、あ死んだ、あ死んだ、あカウンターされた。さあしゃがみ C は間に合わず、ラピッドキャンセルで画面端付近へ運んでいく。ジャンプ C かぶせてレッソンガードしている、硬いぞ。さあお互い譲らなかったんですが、競り勝っていくのは赤ずきん舞。開幕仕掛けていきますが、ここは冷静にジャンプしていた。さあキャラゲンコンボ多いですが、引き出していく数学戦、投げ抜ける。かなり硬いっすね赤ずきん。危ない、しゃがみし、危ねえ、うまい二段ジャンプ対空ずらしから、さあ画面端手に入れていきます。うわーこいつ中段、ダブルアップから総力戦、総力戦じゃねえや、レッツオーバードライブ、あ
うわー、さあまだあるか、素晴らしい。さあ欲望のスズラン飛んできました。先鋒戦まず勝っていくのは赤ずきん。さあまず先鋒勝っていくのは赤ずきんガンツ。もうこっちのチーム誰が前に出ていくのって言われたらもう分からんけどね、正直全員来たくないと思うけど。まあ S、 まあ S が一番出やすいけど、さあ B 筐体、B 強と B チームあれっすね、黒マスクが多いね、それ洗えるやつ、ユキピー、それ洗えるマイク、あ、マイクじゃない、洗えるマスク、あら、アライグマ、あ、アライグマか、そうだな。さあそれでは辞表決まりました。で行きましょう。洗えるマイクは欲しいな。さあ出てくるのは釘響き。さあ苦しくねと思っちまうが、ここは経験の差で埋めていきたいと言ったところでしょうか。釘響き、さあ総力戦打っていく。さあ強気に打っていきます。さあ月下、こんなに打たれると切れちまう。言うてね、待ってる、素晴らしい。残照客落として攻めていきましたが、総力戦切り返す。おお、噛み合ったが、つながりゃええねんと。立っている裏、さあラピッドキャンセルからなんか、ああ、ははははは、中断。さあラピッドキャンセル使って、さあでも姫入りカウンターしたら終わっちまうか、怖いぞ。おお、素晴らしい。月下にカウンターしたんかな。さあ戦火落としている。さあ逆策、さあしゃがみし暴れでしょう。うまい、さあ怖すぎる。マビガンビーからレッソー、保険をかけたラビットキャンセルからダメージ伸ばして、さあいいダメージ、うーい。さあアトラクション、これでお互いに先鋒を失っていきます。とんでもアトラクションが一瞬ジャンシーのモーション見えてたんだけどな。え、ミサゴクダキって発生何フレだ、知らねえな。そういえば発生何フレなんだろう、分からんな。さあ続いて時報出ていきます。地方出ていくは代々木。さあまずこれは第一雷不明です。もし代々木響きが敗れよう
というものなら、神楽が出てくる。さあ響きどうキャラ出ていく。さあまずダウン終わってその場起き上がりから暴れていく。そうよく線遅らせ気味に出していく。はさあヨモは総翼線出るんか。さあ置き攻め中断。これはまさか総翼線が出ないと判断しているのか。あれ昇龍打ってないよな今まで。昇龍キャラいたっけ。いないよな。でもだってプラチナは下上だもん。さあ落ち攻めジャンプ。おおミラクル。いや今のはワザップ、ワザップジャンシーですか。あー危ない。さあバーストが失った。上から降ってくる。いやー呼んでるだー。すさまじい分からせ。さあよもよもがやりたいこと、はい、連勝制限は4人だから考えてなかったんですけど、まあ4人だからいる4人で連勝制限って言ったらもうなくて OK? OK。 さあ釘響き、さあ出ていくのはデデン江戸丸誠。そのための連勝制限あるかないかの確認でしたね。まあ5人だから連勝制限いらないと思うけどな。ジャンプシーンからダメージ奪っていく。おお。出ていく。素晴らしい。おお、2段出るのがいい方向に出たが判断がかなり難しそう。そうですね、続き塗って、さあシューティングスターが非常に怖い。レッソどうなんのこれ。いやー何かが漏れたぞ。さあ先端は微妙なユーリフリか。惜しい。これは減るぞ。さあ4100ダメージかなり減っている。ラビットキャンセル下段卓。さあうまい素晴らしい。球体育体育ずらしからおおだー
っと行く。うわー、なんかいろいろあったさあ、1-1、しゃべりが追いつかんぞ。さあ、もう何が起きてる。うまい、いやー、うまいけどジャンピー届かず。いや、スロージャンプシーから、総力戦は出なかった。下段タク、バーストは間に合わない。さあ、勝っていくのは枝丸誠。さあ、出ていくのはぬこみゅう。さあ、それでは見ていきましょう。さあ、開幕打ち止まっていくのはぬこさん。惜しい。さあ、とこたち当たって画面端。前転をケアしながら、さあ、リーチの中、おいしい、難しい。ここたちから中段バスを使って、ここは勝ちに来る。リアスだから C が当たる、痛えぞ。中段取ってる、カウントされた。さあ、たくさん飛ばして、トコたちからカウントされた。トコたち空中出しとしゃがみまいし噛み合う。しゃがみまいしカウンターから、さあ、これは大きなリターンにつながっていく。オーバードリブ、うわ。さあ、前ジャンプに当たらず。さあ、 CF から上にはちっちゃくなっております。まあ、CP でね、若干猛威振るったんだね。さあ、うん、ここたち難しい。中段、さあ、硬いぞ。ガンダブローから攻め気づく、まあ、エビあ、苦しい。ガードから入れたんだっけ。パントされた。さあ、こうなると苦しいぞ。素晴らしい、ラビットキャンセル。ここにカウントされた。いや、今のかなりうまい。おー、ビットのタイミングしっかりと見極めている。さあ、このダッシュをとがめるのが少し難しそうだが、どうなる。捕まえてターンを握っていくのは江戸丸誠。ジャンビクーといく。さあ、逆側に投げが出ている。しゃがみまいし、テンポをずらして当ててくる。大きなダメージ。おー、前転ケアから、戻ってくる。オーバードライブ、おお、うますぎる、お見事、素晴らしい判断。さあ、戻りを警戒して
今思ったけどコロナアッパーって名前やべえな。自粛アッパー。さあこれは誰が出てくんだ。苦しいぞ。さあそれでは副賞になります。さあ出てくるのはりょうちゃんのエース。見ていきましょう。さあコメット置いてブルーの無効化していきます。ダッシュで位置入れ替えて、さあウィリアスロジャン C が刺さっていく。裏回りはコロナで落として、さあ画面端、さあ完璧な重ねに出すのはやはり難しい。え？うまい、うまいけど相打ちになっている。さあブルーの当たって、ジャンプし早出し、しっかりと決めれた。ボールつかめて、ここも当たる。コロナッパーしっかり打って、マービー簡単、対空待っている、強気に打っていく。さあ11、さあ足が捕まっている。ジャンプし裏に出していく、ガードしてそれはバスト、リアステロでブルーの飛び越えて、しっかりとグリューラット打てる、めくり、さあ切り届かず。さあ立ち回りだけでかなりのダメージを奪っているが、 A アストルではなく B アステロ、画面端追い込んで、さあグリューラット打って後転捕まえるが、上からさあどうする、これ美味しいか、おお抜けれる、あどうなのこれ、だー暗転返しがちょっと怪しかったっすね。間合いが怪しかった。取れる、えどうなってるそれ、え奥、足奥に一回入れてみ、足一回奥に入れてみ、奥奥、いや一回奥に入れらんない、そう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 、まさか足が捕らえられるとはな、ハンデを背負った状態で戦っていたのが。さあというわけで、まあ、3連勝制限をつけていても結果は
一緒であったが、まあ、5人で連勝制限。さあ見ていきましょう。大将出ていくわ。キノコマンラグナー。ベリアルエッジ矢野歴何年ですか。もう2年ぐらい。そんな目で ジャンプシーから触って中段取っている。うまい。画面味背負っていく。ガントルタレス。さあうまく飛びで逃げていきますが、うわっ、打ち返す。うまい。前対空からさあいいダメージ。このラッパー当たる。うわー、いろいろあった、いろいろあった。天空松本パンチが飛んでくるところでしたが、コメット止めていくが、いやー難しい。こいつ攪拌しないやろと、好き放題していく。さあお茶目な江戸丸誠。およく出した中段。どうする中段オーバードライブ。あー確定なのに さあ噛み合っちまった。さあインフィニットラッシュはまあ無敵技が確定ですね。さあこれは嫌な流れ。ジャンプし、かぶせて、トヨタ行く。お、うまい。パチリ当たって、はい、一気に削っていく。さあ、ビーエスルがかなり活躍している。ジャンプシーンは殴り勝っているのは誠川。前転返りしっかりして、オーバードライブ一気に決めてきた。補正切れてる。さあ勝っていくのは江戸丸誠。というわけで第2部レディース限定紅白戦、見事勝利を収めたのはダルプラチナ江戸丸誠と赤ずきんまいよよぎ響き神楽チームです。おめでとうございます。じゃあやろっか、ダルさんと、ダルさんと江戸丸さんでリーダー決めてください。え？あ、それでいいですよ。あの江戸丸さんが全てを受け止める感じで。あ、いや若手にはやっぱ教えていかねえと。さあここから真のリーダーは誰かちょっと決めていただくんだよ。杖フォローもうまいんだよな。さあ誰が江戸丸の首を持って帰るのか。
相模江で止めて、ここバスター流れを作っていきたい。さあやはりこの相模橋うまい具合に当てていってるんですよね。裏に回ってさあ泡入る、おいしい。さあ前に潜り込んで、おろ気まず、背中としてハッピーマイカー捉えていく。ビーアスロジャンプシーン、さあ微妙な形になっていて中段タク、オーバードライブ使ってここは倒しきりの選択肢をドンドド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 、素晴らしい。ただ1ラウンド奪っていくのは江戸丸誠。さあミサイルから立ち回りを中心にダメージを奪っていきたいところはダルプラシナ。重ねて潜って危ない、うまい、素晴らしいアドリブ。体形ずらしいの後を炎なでしっかり掘らしていく。さあこのインフィニットラッシュからどう試合が動くか。さあ痛えぞ、投げが通る、オーバーブレイブ。さあ残るは1人、さあどっちが勝つ。さあ代々木神楽が勝つのか、まあ、圧倒的に江戸丸さんの勝率が高いんですけどね。今この何人抜いてる、今りょうちゃん、くぎさん、きのこまん、むこさん、だるさん、一人でやっとるか、パワーがやばいんだが。さあ見ていきましょう。さあ代々木がリーダーになるのか、素晴らしい。さあ買い抜け、対空から、そうね、これがあるから。さあ詐欺飛びっぽく置き前を、おーマジマジ対策？よっしゃ、相模江から、さあここでしっかり神楽対策見せていく。さあお互いにすれ違いが増えてきていますが、いで、さあ BDG 賞待っている、なるほど。ガビーアステロジャンプシーが刺さって画面端、バースト入って一度仕切り直しするも前へカウンターオーバードライブ、アクティブローに入っている。さあダブルディストーション届くのか、
ちょっと低い。さああるぞ。立っている。うわあ。ああああ。さあ上がりましい。さあ押し勝っていく。さあこれはいい流れか。でダウンしっかりガードして、ダイバーまとめこいで DDG 将逆にダメージ与えていく。ガードしてる。このラッパー強気に打って中段バサー。さあ硬いぞ。さあ互いに空対空を狙っていますが、オーバードライブ。うおー、うわーマジかい。さあ画面端を背負わせて中断。さあまだ残るが、ああ、よく我慢した、素晴らしい、よう我慢した、今偉すぎる。さあというわけで第2部を集めまして、江戸丸誠が真のリーダーということで、久しぶりの、レディース大会でしたが、これで全部終了です。本日の皆様たくさんのご参加ありがとうございました。じゃあ影響点戻していきましょう。よいしょ。はい、それでは影響体の方も出しましたので、引き続きのアジアの方をお楽しみください。よいしょ。